ガルルモン、
そこをどけ。その先にみゆきがいるんだろう。バカバカしい。まだあの人間の子供に固執するのか。お前に私の気持ちがわかるものか。わからねえよ。人間なんかを信じる気持ちなんてな。俺が裏切られているのを知っているくせに、よくもまあ人間を盲信し続けられるな。お前を裏切った薄情な人間とみゆきを一緒にするな。お前は裏切られるべくして裏切られただけだ。言うじゃねえか。だったらお前の大好きな人間はお前に何をしてくれた。お前は何の見返りも得ていないじゃねえか。ただただ傷ついて辛い思いをしているだけだ。人間なんかにボロボロになってまで守る価値などない。何が言いたい。お前たちに協力しろと。お前こそ思い直せ。主が信用に値するのか。人間を生贄にすれば本当に世界は救われるのか。主にそんな力があるのか。主は本当に神なのか。ガルルモン、お前だって疑問に思っているはずだ。うるさい、うるさい。俺は俺自身の復讐のために動いているだけだ。主や世界なんていうあやふやなもののために動いてるんじゃねえ。だったらお前たちは。ガルルモンに。ハル、ハル君、下がりなさい。君がこれ以上傷つくことは。お前が私に指図するな。チェ、見たくもねえ顔がまたやってきやがった。ガルルモン、やはり君は過去の私の。ガルルモン、お前は言ったよな。人間など信じられない。復讐をするために動いていると。復讐。ほら、復讐したい相手がここにいるぞ。今すぐ殺せばいいだろう。な、危ないよ、下がって。戦いなら僕が。そんなことでひるむと思う。お前らごと吹き飛ばせばいいだけだ。やれよガルルモン、今がチャンスだろう。なぜ殺さない。ここまでにだってあいつを殺すチャンスはあったはずなのに。違う、そんなことは。お前はまだ迷っているんだ。あいつを恨んでも恨みきれていない。黙れ。殺したいほど恨んでいるのに同じくらいに迷っている。そんな状態で主の思惑に乗ることがどんなに愚かしいことか、お前は分かっていない。黙りやがれ。どう、ハル。うるせえ、うるせえ、うるせえ。何が絆だ、何が運命だ。そんなものにすがりつくお前らも、そんなものにすがっていた過去の俺も、何もかもくだらねえ。全部全部消し飛ばしてやる。大丈夫？みんな来てくれたんだ。でっかい言い争いが聞こえたからな。そりゃ飛んでくるって。あ、ハルが倒れてる。ひどい怪我。ガルルモン、なんてことすんの。
俺の邪魔をするからだ。ちょうどいい。お前たちもまとめて黙らせてやる。できるもんならやってみやがれ。目障りなんだよ。してきちゃった。よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ヤタガラモン、すべては整った。ミカフツノカミ、私の番ね。もっと守れる力を。ドーベルマン、やってやる。僕の番だね。トリケラマン、よし突破するぞ。緊張する。私も強くなるよ。マーメイモン、俺の邪魔をするな。カツを入れてやる。俺に任せておけ。ミカフツノカミ、誰から私に奪われたいの？よし、私だな。どんな風に行動する？俺の邪魔をするな。俺に任せておけ。
神。誰から私に奪われたいの？ローザンクロスボンバー！よし、私だな。どんな風に行動する？俺の邪魔をするな！俺に任せておけ。誰から私に奪われたいの？ローザンクロスボンバー！よし、私だな。どんな風に行動する？俺の邪魔をするな！ボックファイヤー！俺に任せておけ。ミカッツの神！うわ！取るに足らん。なぜこんな奴らに。ガルルモン、本当は分かってるんだよね。何？お前が力を出し切れていないのは自分の心を否定しているためだ。あなたはきっと裏切られたと思って傷ついたんでしょうね。でも相手は本当に裏切ったの？復讐したいって本当に思ってる？本心から復讐しようとしているようにはとても見えないわ。黙れ！あいつは確かに裏切った。俺を置き去りにしたんだ。おいおい、置いていかれて寂しかったってのか？その寂しい気持ちこそが相手のことをまだ恨みきれてない証拠じゃねえか。なんだと。どういうすれ違いがあったかは知らないけど、相手の気持ちになって考えたの？僕思うんだ。ちゃんと自分の気持ちを相手に話して、それで相手の気持ちも聞かせてもらえばきっと分かり合えるって。だって僕らは運命で結ばれた人間の心を映す存在なんだから。いい加減にしろ。分かったような口を聞くんじゃねえ。だがどうしてだ。お前たちと話していると頭がグラグラする。
教授はガルルモンの味方だよ。恨むことなんてない。行き違いを埋めればきっと二人は仲良くできるはずだ。いい子ちゃんぶりやがって。だがこれ以上はどうしようもねえか。わかった、わかったよ。もういい、十分だ。どんなに否定しようと俺は負けたんだ。お前らの絆とかいう妄想にな。ハル君、気を失っているみたい。ここで休ませておこう。今は先を急ぐべきだ。置いていって大丈夫でしょうか。俺たちが派手に動けば危険はなくなるだろう。暴れまくって気を失っているハルに手を出してる暇なんざなくしてやるんだ。そうね、この場に誰か残すわけにもいかないし。じゃあ心苦しいけど、ハル君はここに寝かせていきましょう。ガルルモン、ミユキが囚われている場所を知らないか。俺は歯医者だからな。仕方ねえ、教えてやる。この奥の階段の先だ。さっさと行きな。ありがとう、ガルルモン。みんな、行こう。ガルルモン、行けよ、急ぐんだろうが。戦いが終わったら君とゆっくり話がしたい。これまでのこと、君の思い、すべてを聞かせてほしい。そして私にできる償いをさせてくれ。それだけだ。ここ見るからに危ねえ感じがするぜ。これ祭壇かしら。たくみ見て、あそこに。ニエを捧げる特別な儀式の最中だ。邪魔をしないでもらおうか。私を恐れているのだろう。すげえ迫力だ。ビリビリ来やがる。だが逃げるわけにはいかねえんだよ。何のために生贄なんか捧げてるのか知らねえが、俺たちを巻き込むなら容赦はしない。弱い者ほどよく吠える。実にくだらない。だが弱者には弱者の使いようがある。お前らも主様への贄となれ。みゆきだけじゃなくて僕たちをも利用しようっていうのか。どうして生贄なんか必要なんだ。お前の目的は何なんだ。この地に広がる厄災を払うため、主様の望みを叶えるため。未なる弱者よ、己の愚かさを呪いながら食われるがいい。愚か者どもめ、
が持ってみせる。軽くひねってやりましょう。勤勉に使えなさい。よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ヤタガラモン、すべては整った。おっと、俺の番だな。強くなる約束だ。やるぜ。私の番ね。もっと守れる力を。ドーベルマン、やってやる。僕の番だね。行くぞ。トリケラマン、よし突破するぞ。緊張する。私も強くなるよ。マーメイモン。俺に任せておけ。誰から私に奪われたいの？手助けしてやろう。ノータンジロスボンバー。よし、私だな。ここは俺だな。練ってやりましょう。どんな風に行動する。俺に任せておけ。味覚の神。
誰から私に奪われたいの？よし、私だな。ここは俺だな。ひねってやりましょう。どんな風に行動する？トライアタック！俺に任せておけ。はっ！誰から私に奪われたいの？ここで俺たちだ。ノータンクロスボンバー！よし、私だな。ここは俺だな。軽くひねってやりましょう。勤勉に使えなさい。どんな風に行動する？俺に任せておけ。ミカツの神！誰から私に奪われたいの？ここで俺さんじゃ。ノータンクロスボンバー！よし、私だな。ここは俺だな。軽くひねってやりましょう。どんな風に行動する？
俺に任せておけ。誰から私に奪われたいの？よし、私だな。ここは俺だな。軽くひねってやりましょう。切り刻んでくれる。どんな風に行動する？俺に任せておけ。ミカッツの神。手こわすぎる。待って、みんな、こいつと戦ってる場合じゃない。見て、あそこ。あの霧、修二さんたちが消えた時と同じ。あの霧、みゆきちゃんにどんどん近づいてるわ。このままじゃみゆきが取り込まれちまう。なんとかしねえと。させるものか、みゆき！教授、まさかみゆきを助けようと。そんな、一人じゃ無茶です、教授。この私が巫女への手出しを許すと思ったか？教授、ダメ、やられちゃう。教授、消えろ。ぐっ、ガルルモンが教授をかばった。なぜ？何の真似だ、ガルルモン。俺はこの老いぼれを許さねえ。この身を焦がす恨みを忘れねえ。だからこそ俺の恨みを受ける前の半端な状態で死なれちゃ困るんだよ。所詮はお前も愚か者の仲間だったというわけか。ならば愚か者同士、仲良くここで世界の餌となれ。頼む、ガルルモン。一度だけでいい、もう一度だけ私に力を貸してくれ。ミユキもレナモンも君も、私はもう二度と苦しめたくないのだ。仕方ねえ、今だけは手を貸してやる。我が運命の獣神よ、かつて築いた絆を今一度ここに。ガルルモン進化。力を見せつけてやるぜ。わあ、ガルルモン。ガルルモンが教授に答えて進化した。行こう、タクマ君、みんな、ミユキが霧に連れて行かれる前に。さっさとピエモンを倒して、ミコ、ミユキを助けるぞ。わかりました。
誰から私に奪われたいの？よし、私だな。ここは俺だな。勤勉に使いなさい。どんな風に行動する？俺に任せておけ。ミカッツの神。なんてことなかった。私に膝をつかせるとはな。ガルルモン、この裏切り者め、貴様もこの世界を闇に飲ませたいのか。ふん、まさか俺が裏切り者と呼ばれる羽目になるとはな。俺はお前ほど主を信じていなかった。それだけのことだ。ずっと気になっていたの。主って一体何なんですか？そうよ、それにどうして生贄が必要なの？みゆきちゃんもなんで巫女って呼ばれてるの？私が素直に答えるとでも？往生際の悪いやつだ。お前は負けたんだ。これ以上ボコボコにされたくなかったら。私が負けた？私が負けただと？だからお前たちは無知で愚かだというのだ。な、何それ、どういう。ミュウ、俺の後ろに下がれ。なんだ、世界が一瞬大きく揺れた。なんだこれ、空気が変わった。なんかやばい感じじゃねえか。しまった、みゆき。やべえ、みんな逃げろ。待って、ミノル君、みゆきちゃんがまだ祭壇にいるのよ。さあ儀式を始めようぞ。我らが主よ、か弱き我々が失礼し、この祭壇よりこの荷へ人間の子供を捧げ立てまつる。ダメだ、たくまくん。動けない子を見殺しにはできないよ。だからってこれじゃあなたが犠牲に。そんなのダメよ。そうだ、みゆきのことは私の問題だ。たくま君をも失うことになったら戻れる保証がないのは分かってます。
でも動けないミユキだけが飲み込まれるよりマシなはずだ。大丈夫、ミユキを連れて絶対に戻るから。バカ野郎、死にに行くようなもんだろ。待てって。タクマさん、ダメ。ごめん、みんな行ってくる。タクマ！止められなかった。私は ガルルモン、待ってくれ。どこへ行くんだ。勘違いするな。俺はまだお前を許したわけじゃない。今回は手を貸したが、それはあのピエロ野郎が気に食わなかっただけだ。だったら次はどうなるかわからん。出会った瞬間にお前の喉元を食いちぎるかもしれないぞ。俺の心にはまだ迷いがある。まだお前の近くにはとどまれねえんだよ。俺は行く。止めるんじゃねえ。ガルルモン、こんなところでさよならじゃねえよな。二人ともそのうちひょっこり戻ってくるよな。誰だ。欲しい足りない。欲しい